室では風の体験が始まりました。警報レベルの風では木が倒れたり屋根や看板などが吹き飛ぶことがあります。飛ばされたものに当たって怪我をすることもあるので外出は控えましょう。こちらは海辺の様子です。強風で高波が押し寄せています。このように暴風雨の際、地域特有の危険があることも覚えておきましょう。今見ていただいたように海辺では高波と高潮に注意が必要です。